我々はシンガポールに引き返し、紹介状を持って台湾人医師周先生に会った。で、その頃私のところ、父のところに時々患者としてやってくる人がおったわけです。で、その中に 2,3 人日本人の未帰還兵の連中が現地にチャイニーズとして、あるいはそのマライ人として残ってる人に出くわしたわけです。なるほど。で、その時に初めてその日本の兵隊さんがアリーさんっていうマライ人の名前を持って、そのマライの女と結婚して、そのマライの漢方に住んでいるということを聞いたわけなんです。マラッカイってですね、その私が非常に懇意している日本人のおばあさんですけれども、山村さんっていう方が、山村さん、この人は随分長くそこに住んでおられますから、あるいはこの方に聞かれるともっと詳しいけど、おばあちゃん、アリっていうね、僕ら日本へ探してるんですけどね、ご存知ですか、同じ村かですか、同じ村にいたんです。同じ村、ね、日本名は何て言うんですか。あれ愛知県です。愛知県、それ今どうしてますか。今あそこ18マイル。18マイル、マラッカから18マイルところにあります。マラッカから18マイル、何ですか。スナイバル。スナイバル、スナイバルに、で何をしてますか。なんか電車なんかやってますね。自転車屋さん。ここの町にいるという話なんだけどね。はいはい。どこですか。少しそばに。Orang Jepun dulu dia sudah jadi orang Melayu. Muhammad Ali ada buka kedai. Tahu tak dia kedai? Muhammad Ali. Kedai dia apa? Itu mau tanya dekat Esso sana. Oh, dekat Esso sana kah? Dulu dia sana duduk. Tanya sana dia orang desa. Dekat itu Esso di sebelah. Minyak pun petrol. No Esso no Sekiyo Mise kara di. Tanya di sini saya. この近くでマハマダリー日本人の店がございますよ。ありますよ。シェルペトロさん。ここに元の日本の兵隊がいるんだ。ああ、そうですか。自転車屋だってからあれだと思うんだね。他にないからね。はい、そうです。バーバーショップの向こうがね。はい、そうです。入ってみようか。Assalamualaikum. Tumpang tanya ni. Ya, Muhammad Ari siapa ni? Muhammad Ari. Ya. Oh, tu Muhammad Ari. Ya, siapa Muhammad Ari? Muhammad Ali. Muhammad Ali. Muhammad Ali. Oh, no, not me. See, just my friend, friend Muhammad Ali. See. Bukankah kita nak apa ni? Suami nak tanya. Tadi kita pergi jumpa Haji. Kono kata gosijin deska? Kono. Siapa toki kedai ni? Saya. Kono kata gosijin. Saya ganti dia. Dan ini barang pun. Kalau dia balik, saya pun serahkan dia balik lagi. Ya, kono mise. Itu di sama Ali no mise de show. Muhammad Ali no mise. Muhammad Ali no mise. Kalau mau cakap sana, Yano Sigaru lah. Yano Sigaru. Yano Sigaru. Yano Sigaru. Ya. Yano Sigaru. Yano Sigaru. Yano Sigaru. Sigaru. Sono mae no namae wa Yano Shigeru. Yano Shigeru. Yano Shigeru. Shigeru. Yano Shigeru. Ho. Ya, Muhammad Ali wa Penang ita node, kono kata ni rusu no toki wa kono shigoto suru. はあはあ、今留守なんですか。ああ、そう。ペナン行ってる。ペナン行こう。ペナンとマラヤワタ。あ、マラヤワタの。マラヤワタ。マラヤワタの工場でしょ。鉄の工場。マラヤワタの。やってるやつな。ああ、ヤワタ製鉄工場。そうそう。ああ、日本の工場行ってる。チャカプト、ジャビン生。ペナンの近く、ペナン半島のでしょ。ペナン後でしょ。それ方この方に、今マラヤワタのところは離れているよ。内地ではもう戦死ということになっとったんですよ。何やら通って島でもって戦死したと。もう葬式とか何とか終わったわけですよ。それでもって生きてるということが分かったんですから、ね、政府がその金を返せって言うんですよ。昭和10年が最初でしたか。それは現役です。昭和10年から兵隊が全部で何年になるんですかね。8年ぐらいになるんですよね。もう終戦から
終戦当時あのシナ人とかマレー人も日本人たちものすごい反感持ってね、ああうかうかしたら殺されちゃうんですよ。もう先般の英国の軍隊がもう探すからね、あの鉄道建設のため対面鉄道ですね、あの大国からあのビルマに行くあの対面鉄道ね、あれものすごい死んでるんですよ。あれにね、捕虜をものすごく使ってね、英国の軍隊が捕虜を使った部隊、それを調べ合いですね、いろいろともうごって返しになっておったわけですが、もう内地のことをね、考える余裕も なかったですけどね。しかし、じゃあ初めから自転車屋さんも勧誘されたわけじゃないわけですね。そうなんですね、あのマラッカでもって、あの農業もやったしね。まあ、つまり隠れてるという感じですか。ああ。もう隠れとる隠れとるんですけど、もマレー人の仕事をみんなやったんですよ。それから漁師も5年ぐらいやったんですよ。何かもやりましてさ、それで漁師をやって少しずつ金を残して、その金で結婚して、その金を持って自転車を開いたんです。自転車屋もあの資本金がないしね、だからあのある人は反感持っとるし、ある人はもう好意を持ってくれるんですけどね、もう少しあのあれですよ、意地の悪いとか何とかしたらすぐ殺されちゃうんですよ。もうしなじものすごく反感持っとるしですね、少し何か意地の悪いとか何とかしたら殺されちゃうんですよ。マレー人もあの半分反感を持ってない、半分は反感を持ってない。好意を持っておる人はほんのわずかです。その階級との階級とはよく親近している階級とですね。その階級とのちょうど先生ぐらいの程度ですね。そういう人はね、よく可愛がってくれたんですけどね。そういう苦労をしてどうしてこちらに残ったなんていうことになるんですね。その原因はね、その階級とですか、これはあの今村さんですか、はい、今村さんも階級と宗教階級とご承知でしょうけれどね。いや、そんなよく知りませんけどね。あの階級とね、あのコロアンという本があるんですよ。はい、知っております。アラビア語で書いてあるんですけど、コランですね。あのコランはね、あの人間が作ったんじゃないんですよ。アラの神が、人間がこの世の中に生きていくには、このコランのを守れば幸せに生きていけるんだっていうのでね、それで授かったわけですよ。あのマレー人の言うのには、あの日本人はね、非常に損な民族だっていうんですよ。日本人は非常によく働くし、頑張り強くてですね、自分に思ったことを必ずやりつける。しかしその宗教という方面に非常に乏しいってマレー人が言うんですが、マレー人は何してる人ですか。それはあの漁師やってことです。漁師ですか。それよく言って聞かせてくれてですね、でその人と一緒について行って、私はあの海空隊に入ったんですよ。もし機会があれば帰られますか。私内地に帰るような旅費や金があったらですね、アラビアに行きます。アラビアにですね、階級との なっていますか、本堂というようなものがあるんです。メッカです。あ、メッカです。メッカに、メッカ詣をしたいと。あ、そうや。私あのイスラムのね、階級との本をね、あの先生に15年ほど前にあの勉強したんですよ。何と言いますか、この世の中が、この世界、宇宙ですね、宇宙があのなくなるというんですよ。それにマレー語でアラマキアマっていうんですよ。いい人はみんな死にます。それで残った人は階級とでない人ですね、その人がこの世界に残ります。これでもって非常にこの世の中がね、発展しますわ。それから風紀も非常に悪くなります。もう10年ぐらい経つと、女の人が裸で歩くようになる。
その、それでね、もう男はね、ほとんど死にます。なぜかというと、もう喧嘩とか戦争とか何とかかんで、もうほとんど男は死んでですね、男は非常に少なくなる。あ、そういうふうに、将来になります。そういう予言の通りにですね、世の中は死体になっているというふうに思われるんですか？なってます。あ、現に。小さい子供さん方はですね、もうやむを得ずそういう世界に生きなきゃならないわけですね。そうなんです。それで、もって小さいほど私、つくづく眺めにかわいそうと思います。そうですか。そういう時に対応するような教育をされてますか、何か。はい。だから私の子供は、上の中等教育は受けさせません。おうおう、小学校を6年か高等小学ですね、それを出たら今度は宗教の学校に入ります。で、余分のことは一つも教えない、そういう覚悟でおります。これでコルアンを勉強して、でお祈りをして、で町には全然行かせません。他の宗教に対してはどう思いますか？仏教は。他の宗教はですね、アラの神は認めない。コランに載っております。アラも認めないわ。そうなんです。だから私の心は他の方面にどんなことがあっても行かないです。私マラヤ・ヤワタに入社して6年近くになるんですけど、平賀さんですね、木炭部の生産部長、あの人にしょっちゅう私怒られたんですよ。矢野、お前いずれ何回お祈りをするんだ。5回、お前5回お祈りをしとったら木炭部の仕事にならんだない。そいつはよく分かっておりますけど、私八幡に入るときにもう約束しました。ダメだ。この次からお祈りをしておったらやめてもらう。私お祈りをするのは自分の利益を得るためじゃありません。このマラヤ八幡が大成功に事業が始まるように。お祈りをしてるんです。そんなことしてもらんでもいい。お祈りをこれからしたらもうクビにする、わきまえ。そうですか。だけどダメですよ。僕はお祈りはどのくらいかかるんですか？それは5分ぐらい。矢野さんはその仕事に差し替えるとは思われないわけね。そのぐらいは差し替えると思うんです。思うんですけどね。矢野さんはそれで勘弁しないですよ。見せないです。しかし私平賀さんの心を柔らかくしてくださいとお祈りしております。平賀さん少し柔らかくなりました。ならないですね。ストーブのほら自分だと。ほらほらほらこうたいなみんなに。ねえ、いろんなワッドフルスリーからのフルムクラブフルミートアラークンディセイカ。ねえ、いろんなワッドフルスリーからのフルムクラブフルミートアラークンディセイカ。私も日本人ですけれど、日本人の方はそう言っちゃ失礼ですけど、階級とに非常に乏しいんですよ。なぜかというとね、階級とですね、国民の教えるとですね、国民がちょうど、日本で言いますと陛下ですね、陛下に従わないんですよ。どこの国でもそうですよ。階級とをね教えるとですね、その王様に、その王様とかその大統領とですね、それに服従しないんです。なぜか言うとね、日本に比較して言うと天皇もそれから国民もね、人間に変わりがないんですよ。で、人間はですね、人を助けるということはできないですよ。そうですよ。言うことはいいんですよ。これは天皇だから、お前たちを幸せにしてやることができるんだ。言うんですよ。それが果たして本当か嘘かというかわからない。しかし、そ
その、それまで中国愛国のという心を持っておられてですね、はで天皇陛下のために死ぬんだと思っておられてですね、はあ、そうなんです。それが、その、どういうふうに、あ、それはですね、中国愛国というものはね、国をですね、守るために人、あの、国の偉い人が、あの、国民に教えたんですよ。はあ、それがですね、その教えるというのはね、その国を、まあ、発展するために、その国を強くするために、それを言葉が出たわけですね、うん、であの人間はね、その心の中にですね、二つ必ずあるんですよ。あの悪化というのはこれ正義ですわ、あ、正しいんですよ。それからあのナムスというのは日本語で強欲というんですよ。強欲、この日本人はね、この強欲に走ったわけですよ。あ、だから戦争が始まったわけですわ。この今マレーにもですね、はは、たくさん日本人が入ってきましてね、はは、また経済的にこの東南アジアを制覇しとるではないか、そういうような批判もあるわけですね。階級とに入ってからこう眺めてみるとね、あのキリスト教とかね、から階級との人はそうかパッて言ってやらないし、非常に何て言いますか、柔らかいんですよ。柔らかくて、物事をやるによく考えてからじわりじわりじわりと行くのが、あのイスラム教とか階級との本性なんですわ。そう言っちゃ悪いけれどね、日本人が今ものすごく興味を送って立ち上がったのはね、ちょうどあの大東亜戦争が始まって、一挙にその宣戦布告と同時にあの敵陣上陸したでしょ。そんなようなふうに見られますね、私の考えでは。それでそのそういうね、ざっと立ち上がって、その裏が必ず来ると思います。ああ、そいつが私は非常に今もあの私一人で考えているんですけど、わあ、この裏が来ると日本人が非常に苦労するんだが、どうだろうなって私考えておるんですけどね。敗戦の大混乱と命がけの逃亡生活の中で、彼を捉えた海峡の教えは彼にとってどんなに魅力的であっただろう。彼の青春の全てを奪った権力と戦争について、彼は彼なりに、つまり海峡徒的というよりは庶民的発想によって必死に考えたに違いない。ともあれ、我々はさらにタイへ飛ばなければならない。タイの奥地で暮らす元日本兵たちに会うために。